これなんだ。わかりません。これは厳密に言うと中華料理じゃなく日本で生まれたらしいです。日本で生まれたカレー。最速最弱的なはい。夏に定あ、冷やしそうめん。じゃあ番。惜しい。冷麺。美味しい。あー、中華そば。冷やし中華。冷やし中華。はははは。正解。もう暑いしね。